皆さん。じゃがいもです。マリサだぜ。今回は、最も簡単に作れる全自動丸石無限製造機の作り方をご紹介します。5分で作れるよ。もう丸石には困らなくなる。では、早速作り方について解説します。早速解説解説。まず、必要素材を確認しましょう。特にレアなアイテムはないよ。非常に低コスト。必要素材は多少多めに用意しておくと安心です。今回の装置は横を、縦を、高さ12の四角形の範囲が必要です。方角は特に指定はないが、TNT の増殖に糸を利用するので、西か北を向いて作るといいかもな。我々は今回西を向いて装置を作っています。また、今回の装置は 4G やペーパーサーバーを利用するとうまく動作しないので、その場合はバニラで実行するようにしよう。では、早速装置を作っていきます。まず、建築ブロックを設置して、建築ブロックの周りにチェストを設置しましょう。チェストはすぐいっぱいになるので、長時間放置するなら下方向に拡張しても OK。チェストを設置したら、チェストに向かってホッパーを設置します。地面にではなくチェストに向かって設置しよう。あと3方向も同じようにホッパーを設置します。続いて、ホッパーとホッパーの間に仮ブロックを設置しよう。仮ブロックは4個設置します。こんな感じ。続いて、真ん中のホッパーの上に仮ブロックを設置します。こちらも4個設置する。仮ブロックを設置したら、仮ブロックの上に歯ブロックを設置します。歯ブロックは計8個設置するぜ。歯ブロックを設置したら、仮ブロックはすべて撤去して OK です。続いて、無限水源を作ろう。2×2 の四角形の穴を作り、斜めに水を設置すると、無限水源になります。以降ここから水を汲もう。水を汲んだら、歯ブロックの中に水を設置しましょう。水は計8箇所に設置する。歯ブロックを利用すれば階段などを利用しなくても丸石が作れるのは便利ですよね。水を設置したら、真ん中の建築ブロックの上に溶岩を設置しよう。すると、丸石が12個できるはずです。これはすごい。かっこいい。無駄がないね。シンプル。ここからは TNT 落下装置を作っていきます。真ん中の歯ブロックの上に、仮ブロックを4個設置する。仮ブロックの上に建築ブロックを設置します。溶岩の方に向かって、さらに追加で1個建築ブロックを設置する。建築ブロックの上に2個仮ブロックを設置します。こんな感じ。2個目の仮ブロックに向かって建築ブロックを1個設置します。1個目の仮ブロックの横に2個ずつ建築ブロックを設置する。こんな感じです。建築ブロックを設置したら、仮ブロックは撤去して OK です。動画のように建築ブロックを置いてあるか確認してね。続いて、建築ブロックにフェンスゲートを設置します。フェンスゲートは設置後開けておこう。そして、動画のように階段ブロックを設置します。階段ブロックの下に、水を設置しよう。こんな感じになれば OK です。続いて、動画のように3個建築ブロックを設置する。2個、1個という感じで設置します。続いて、動画のように建築ブロックの隣に仮ブロックを設置する。仮ブロックの上に、ピストンを設置します。ピストンが水の方を向くように設置しよう。反対側も同じように仮ブロックを設置して、仮ブロックの上にピストンを設置します。ピストンを設置したら、仮ブロックは撤去して OK。こんな感じになれば OK です。そしたらピストンの隣に音符ブロックを設置して、フェンスの上から L 字に建築ブロックを設置するぜ。こんな感じになれば OK です。そしたら建築ブロックの上に登って、ピストンの上に建築ブロックを設置する。建築ブロックの間にハーフブロックを設置します。続いて、ハーフブロックの下に水を設置する。建築ブロックに設置しないようご注意ください。ハーフブロックの横に2個追加で建築ブロックを設置しよう。こんな感じになれば OK です。続いて、建築ブロックとハーフブロックの上に、レッドストーンダストを設置する。あと1個の建築ブロックと階段ブロックの上にもレッドストーンダストを設置します。そしたら音符ブロックの上に、建築ブロックを設置する。
建築ブロックの横に追加でもう一個建築ブロックを設置します。そして、動画のようにオブザーバーを設置しよう。オブザーバーの顔の向きに注意してください。オブザーバーと建築ブロックの間に塀を設置。そして、建築ブロックの横に仮ブロックを設置して、仮ブロックの隣に建築ブロックを設置。仮ブロックは撤去します。こんな感じになれば OK。間違いがないか確認しましょう。続いて、建築ブロックの側面にトリップワイヤーフックを設置します。トリップワイヤーフックの間に糸を設置しよう。この糸に向かって、ハサミを装備し、左クリックをします。すると、壊したはずなのにまた糸が設置される。この状態になれば TNT 無限増殖装置が正常に動作します。続いて、糸の横に歯ブロックを設置する。ここに設置しましょう。設置しづらければ仮ブロックを使っても OK です。歯ブロックを設置したら、中に水を設置する。そして、歯ブロックの上に、ディスペンサーを設置します。ディスペンサーは糸の方に顔が向くように設置しよう。ディスペンサーの中に溶岩入りバケツを入れます。ディスペンサーの横にボタンを設置する。そして、階段を降りていって、建築ブロックの上にオブザーバーを設置します。オブザーバーの顔がディスペンサーの方を向くように設置しよう。オブザーバーの隣に TNT を設置して、TNT 落下装置完成です。超簡単。最後の仕上げです。TNT 落下装置をオンオフしやすいように、移動経路を作ります。仮ブロックはすべて撤去しておこう。そしたら、ボタンがある側に移動します。ここから反転して、6マス間を空けて、7マス目に足場を10個設置する。ここに足場を10個設置しましょう。こんな感じ。足場を10個設置したら、足場を登ります。そして、装置の方に向かって足場を6個設置する。これで丸石無限製造機完成です。お疲れ様でした。ここでボタンを押すと、TNT 落下装置をオンオフできるぜ。これは必須ではないんですが、待機場所を作っておくと便利です。動画のように2個仮ブロックを設置し、仮ブロックの上にガラスやハーフブロックを設置する。設置後仮ブロックは撤去しましょう。あとはガラスの下に待機していれば OK。ガラスが屋根になり、ファントムに襲われなくなる。まあ、今回の装置は効率が凄まじいので、そんなに長時間放置する必要はないんですけどね。せっかく装置が完成したので、稼働させてみましょう。ボタンを押すとディスペンサーから溶岩が発射され、TNT が落下を始める。なぜこれで TNT が無限に落下するのかはわかりません。そもそもこれグリッチだからな。バグのようなものだろう。丸石ができた瞬間に TNT が落下して爆破。ホッパーが丸石を回収します。5分で作れてコンパクトなのに効率が良い。神装置だな。シャベルを使わないで良いのがグッド。シャベルの耐久が減らないので修繕しなくて済みます。あとは待機場所で好きなだけ放置すれば OK。これだけで、丸石が無限に手に入る。もう一度ボタンを押すと、溶岩がディスペンサーの中に引っ込み、TNT 落下装置が止まります。ちなみに歯ブロックに火がつくことがあるが、別に歯ブロックが燃えることはないので気にしないで OK。ちゃんとチェストの中に丸石が格納されていますね。石器時代の進捗を達成した。なんか進捗追加されてるよな。丸石をすべて回収して、30分放置してどれだけの丸石が入手できるかテストしてみます。この短時間でもう276個の丸石が入手できてる。効率めっちゃ良いですね。普通に掘って集めるとこんな簡単にはいかないですよね。シャベルを使う丸石無限製造機よりもおすすめ。んじゃ、せっかくなので30分放置して、どのくらいのアイテムが入手できるか確認してみたいと思います。AFK、AFK。30分経ったので、どのくらいのアイテムが入手できたか、確認してみたいと思います。あ、そうそう。TNT 落下装置稼働中は装置から離れないようにしよう。遠くに行きすぎると TNT 落下装置が暴発して装置が壊れることがあります。装置を離れるときやゲームを終了するときは、TNT 落下装置を止めるようにしよう。さて、結果なんですが、4つのラージチェストが満杯になっています。
ホッパーの中もいっぱいだな。参考動画によると、30分で14,343個の丸石が入手できるそうです。1時間に28,600個前後の丸石が入手できる。今まで大規模な丸石無限製造機を作ったんですが、丸石を使い切れなかったんですよね。意外と今回くらいの入手量で十分なんだよな。コンパクトで場所を取らないのも素晴らしい。もしもっと大量の丸石が欲しい場合は、チェストの数を増設しよう。下方向にチェストを増設すれば OK。今回の装置を作ればもう建築ブロックには困らなくなるので、なるべく早く作成することをお勧めします。というわけで、最も簡単に作れる丸石無限製造機の作り方解説動画でした。いかがだったでしょうか？今回の動画が、少しでも皆様の参考になりましたら幸いです。あ、そういえば、いつもとスキンが違うよね。今気づいた。これサブアカの方のスキンなんですが、なぜかメインの方についてるんですよ。最近ランチャーが変わったよね。そのせいかな？前のスキンに戻したいな。こっちはふざけて作ったからなんか色々勘違いされそう。他にもマイクラの動画を色々投稿していますので、よければチャンネル登録高評価メンバーシップの登録ぜひよろしくお願いします。動画投稿の励みになります。明日を生きる活力になる。それでは皆様最後までご視聴ありがとうございました。Thank you for watching. See you next time. またね。